はい、バットレトロゲームチャンネルです。今日はですね、電車でもフラグアンドプレイやっていきたいと思います。で、普通に7系のね、ダイヤを買ってですね、やっていきたいと思います。 OK、 これが207系なんだ。神戸から芦屋ですね。神戸から尼崎か。で、芦屋まで運転できるんだ。どうだろう、シャープ07。結構やってんだな、このゲームね、本当に。はい。ドア閉まります。ドア閉まります。5 0 0 m コンテナが走ってる。はい、出発進行。神戸停発。制限60。制限60。スピードメーターがかっこいいですね。ちゃんとスピードメーターが違うのがいいよね。アナログでいい。デジタルでいい。制限70キロ出るのかね。あ、この辺か。ちょっと相通だね。大事です、進行。まあこのまま多分自然とスピード落ちるからな。まあ大丈夫だ。制限、はい、制限解除。 OK、 で、制限9、停車。制限90。次はどうしようか。147から制限解除。あ、結構あれだね、ブレーキの効きが良すぎるね。あと20秒。 B4 ぐらいがちょうどいいのかな。あと10秒。ああ、ちょっとダメだ。77cm。 まあでも時間通り着いたからいいや。松井山手っていう駅がある。3番乗り場から普通、はい、松井山手行きドアが閉まります。ご注意ください。ご注意ください。元町ですか。今元町。次、三宮ですね。出発進行、元町停発。神奈川県のね、元町じゃなくて大阪、関西の元町。ありがとうございました。次は、ありがとうございましたって言うんですね。お出口は、ご乗車ありがとうございましたって言わないです。大阪京都方面、新快速電車ご利用のお客様、お乗り換えください。一番乗り場から発車いたします。新神戸から新幹線ご利用のお客様は、地下鉄をご利用ください。阪神線、阪急線、地下鉄線、ポートライナーはお乗り換えです。ほんまないで。制限解除。まあこの辺で。すごいブレーキの効きがいい。あと20秒。お、すごいね。 B4 でもいい。3、2、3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 、
乗り降りの際足元にご注意ください。はい、こっちに行ってますね。三宮、三宮です。はい、ご乗車ありがとうございます。ご乗車ありがとうございます。2番乗り場から普通松井山手行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。ドアが閉まります。はい、ドア閉まります。ご注意ください。には念をしてね、ご注意くださいと。
はじめ、変、出発進行、三宮、出発進行、発。ご乗車ありがとうございます。この電車は尼崎から東西線学研都市線を通ります。各駅に停まってまいります。学研都市線、普通電車松井山手行きです。次は灘です。はい、灘です、ね、出口は左側です。第二停車進行灘。そうそうですね、古いアルバムめくりってやつね。お、低速帯。お、201系。まあこういう感じで、まあこの辺でブレーキをかけて、第1停車進行。難しいね。ビーチでも結構ねいい感じで、どうしようこのアプリ。ビートでもちょうど D6 かやっぱり。すごいブレーキの利きがね、いいですね。あと10秒。4、3。まだ停車、定着。難しいな。なんかね、ブレーキが効きが良すぎてかえって再加速とかねやっちゃいそうだけど。2番乗り場。松井山手行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。で、隠し警笛がありますね。はじめ、変、出発進行、灘、停発。これはね、運転しやすいね。運転してて楽しいですよ、これ。次は六甲道。と低速帯だ。大関係速進行85キロ。さあ85キロまで出るか。まあ大丈夫ですね。大関係速進行。ほうほう、結構 OK。第一停車進行。何キロ？90キロ。低速90キロポイントがある。まあこの辺でじゃあ惰性走行で。まっすぐですね、直線。 OKOK。 90キロか。進行、6号道、停車、停止位置8。あ、この辺は D4 で、 D4 でもすごいスピード落ちる。はい、こういう感じで行きます。6号道です。お出口は左側です。左側です。あと15秒ですね。あと10秒。4、3、2、1。 OK。 おー、4センチ。いいですね。六甲道、お忘れ物のなさいませんようご注意ください。次、住吉。あ、ドア閉まりますと何も言わない。はじめ、変、出発進行、六甲道、停発。六甲道、停発。次は住吉。
進行。さあ、住吉。第三閉塞。第三閉塞進行。減速ポイントがあるらしいけど、90キロか。こんな感じ。第二閉塞進行。第二閉塞進行。OK。100まで上げるか。でもちょっとあんまりスピード出しすぎてもな、参っちゃうんだ。こういう感じで進行 B3、B4 AC18 OK。 OK。 いいですね、これで。これでいいんですね。あ、80キロ。あ、いいですね。これで、あと15秒。こういう感じで、3、2、あ、ちょっと早いかな。2.4 13,260 ポイント。わ、すごいな、目の前。でっかいビル建ってる。オッケー。2番乗り場から普通松井山手行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。あ、そうだね。はじめ、はい、出発進行。出発進行、住吉、停発。攻略本めくるのはセスト。摂津本山です。ちょっと遅れたかな、定通ポイント。第一閉塞、はい、第一閉塞進行。ああ、早いんだ。じゃあ201系か。まあこの感じでいいね。74キロ。OK。 さあ何キロまで出せばいいんだこれ。出せるところまで出していいってこと。進行、摂津本山、停車、AC17。まあこの感じで B3、B4。摂津本山です。すごいスピード乗ってたの。 B6 だと思う。こういう感じ。こういう感じ。摂津本山、1秒早かったね。13,620 ポイント。はい、何もなしか。アナウンスはなし。次、江南山って。はい、初め出発進行。出発進行、摂津本山、併発。47チェインズか。次は江南山手、江南山手です。はい、江南山手、江南山手。第一閉塞、はい、第一閉塞進行。まあ60キロ、60キロじゃダメ。58キロ、乗ってでやったら青のだね。進行、江南山手、停
1人とも行ったんね。19,000ポイント。江南山手、江南山手です。はい、忘れ物のないようにご注意ください。はい、次、芦屋ですね。一番乗り場から普通、松井山手行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。8両編成なんだね、221系。はじめ、ペン、出発進行、江南山手、出発進行、芦屋。次は芦屋、芦屋です。お出口は停車ポイント85があるんだね。快速電車の待ち合わせをいたします。待ち合わせするの。芦屋から快速大阪京都方面前原行きご利用のお客様、前原行きお乗り換えのご用意をお願いいたします。減速帯だ。ボーナスの稼ぎ時か、ポイントの稼ぎ時。まあこういう感じで整理券70。芦屋停車、停止位置。 OK で制限7時。あぶね、制限70だから、まあ200m、 制限はい B6 かな。ちょっと時間に余裕がありそうなんで、時間に余裕がありそうだ。空き家、あ、まあでも、まあいいか。もう15,000ポイント。空き家、空き家です。お忘れ物のないようにご注意ください。はい、でエンディングになります。ありがとうございました。